この際、石垣隆君から関連質疑の申し出があります。山田君の持ち時間の範囲内でこれを許します。石垣隆君、はい、石垣君、日本維新の会の石垣隆です。1時間の持ち時間、山田議員に少し譲りましたけれども、1時間、約1時間よろしくお願いいたします。先ほど参考人としておいでになられたですね、石原元官房副長官、私の群馬ふるさとのですね、地元の大先輩でございます。大変この委員会の場でですね、貴重な証言をいただけたというふうに思っております。山田議員からもお話ありましたけれども、ぜひですね、検証できるような形をですね、ぜひ考えていただきたいと思います。私からもお願いを申し上げます。外交安全保障、歴史認識、そして公共放送、今日の集中のテーマでございますが、そこに入る前にですね、ぜひ総理に、今のですね、先週末の大雪の被害、この現状をぜひご承知おきいただきたいと思いまして、入る前にそれをやらせていただきたいと思います。パネルをお願いします。これ私のですね、選挙区の地元の様子です。これは群馬に限らずですね、埼玉、山梨、近県、大変な被害だったと承知をしております。でこれですね、ずっと大雪が降るような地域の皆さん、これも大変だと思いますが、群馬県、特に私のですね、地元というのは関東平野の一番北のあたりにあってですね、雪はほとんど降りません。年に1回降るかどうかというところで、これだけの大雪が降ってこういう被害ということでございます。昨日の一般質疑の中で、この予算委員会の中でですね、林農林水産大臣、そして、防災大臣にもですね、古谷防災大臣にもこの旨お話をしました。これまでにない大変な損害だと、被害だということを特に林農林大臣おっしゃってくれまして、全般の対策を考えると、こういうお言葉をいただいておりますが、直接総理にもですね、この被害の状況を知っていただきたいと思ってご紹介申し上げます。これは緑市笠掛地区というところのビニールハウスの倒壊の状況です。次をお願いします。これはですね、伊勢崎市の境地区のほうれん草のやはりビニールハウスです。雪の重みでこれだけ潰れてしまっても、これ使えません、当然ですが。地元の皆さんからですね、たくさんのお電話ですとか、またファックス、こういった写真もですね、いただいております。一つご紹介を申し上げたいと思います。年間を通じてハウスでほうれん草を栽培しています。ハウスの今回ですね、約 80% その地域、これが倒壊をしました。すでに借金をしてこのハウスを建ててですね、やっているんです。再建のためにはハウス1棟で平均設置費用、そして撤去の費用です。これを入れるとだいたい1棟120万円と、こういう金額が見込まれます。すでに借金をしている中でさらにこれを借金してやっていくというのは大変なことです。栽培中のほうれん草の被害ももちろんあります。小さい農家では6棟から7棟ぐらいこれを持っていると、このファックスにはそのように書いてあります。最も大規模なところでは400棟ほどの保有、今日現在で復旧再建のめどは全く立っておりません。国や JA による支援策を待ち望んでいる状態であります。これらハウスに対する災害保険への加入はこちらの皆さんは全くありませんと。保険会社が対応するような保険商品を販売していないと、こういう実情もあるんです。ぜひ激甚災害の指定、これをお願いをしたい。また無利子融資の特別枠の設定ですと、とにかくあらゆる手段でご支援をお願いしたいと。そうでないとですね、すでに離農や廃業の意思表示をしている農家も近所で出始めている。高齢化が進むこの農家、ブドウやトマト、こういった園芸のものもですね、同じような被害をいただいて受けているということでありますが、とにかく総理にですね、あともう一枚お願いします。農家ももちろんなんですが、普通の生活をしている方もですね、これはカーポートです。このように雪でですね、潰れてしまっていると、中に入っている車まで被害になっているということです。自治体によっては見舞い金をですね、いくらか出してくれているところもありますが、これだけではとても足りません。特に農家においてはですね、今申し上げたような強い要望がありますので、ぜひ総理からもですね、中心でまたいろんな策をお考えいただきたいと強くお願いを申し上げます。どんなにひどかったかということを申し上げると、群馬の県庁所在地のですね、前橋市、ここの降雪というのは今回73センチになりました。1896年から観測が始まりましたが、それ以来のですね、最高値の2倍以上という大変な雪だったと
ということでございます。他にもいろいろ被害額とかですね、ルールがございますけれども、昨日担当大臣の皆さんにはお話をしてあります。ぜひ、対応策よろしくお願いします。一言いただけないでしょうか。安倍内閣総理大臣。今ご指摘になったように、農業関係の被害についてもですね、ビニールハウスの損壊など大きな被害が出ております。農業関係については昨日今委員がご紹介になったように林大臣から答えをしておりますが、農業共済や災害融資の迅速な対応について共済に加入している農業者に対しては迅速な損害評価と共済金の早期支払い、そして日本政策金融公庫の長期定理の融資を2月17日に関係団体に通知をいたしました。そしてまた2月18日に農林水産省に緊急災害対策本部を設置をいたしまして、被災した農業者が今後も営農を継続していけるように支援に全力を挙げて取り組んでいきたいと思います。今後とも農業者の皆様に対しましては、農水省と群馬県であれば群馬県庁、そして実際に被害に遭われた方々とのですね、お話も伺いながら連携も取りながら対応していきたいと、このように思っております。石井君。はい、力強いお言葉ありがとうございました。総理大変激務の中ですので、私だけでなくですね、同僚の議員の皆さんからもいろいろな現状のご報告いくと思います。ぜひ万全のですね、バックアップ体制お願いをしたいと思います。それでは歴史認識、その後にですね、公共放送、やっていきたいと思います。まず、第二次の安倍内閣、これまでのところですね、順調な運営をされているのかなと、日々いろんなことが起こりますけれども、全般的にですね、大変順調な運営をされているのかなというふうに私は考えております。そこで安倍総理のですね、第一次内閣と、そして今回のですね、第二次内閣、大きな違いもしあればですね、どんなものだとご認識をされているか。安倍内閣総理大臣。第一次内閣と第二次内閣の違い、いわば基本的な考え方、理念についてはもちろん同じでございますが、政権運営におきましてはですね、第二次政権におきましては、まさに経済を立て直すということを前面に打ち出し、そしてそこに集中しているわけでございますが、この点についてはまさに国民のニーズ、国民が求めているものと一致したということ、そこが大変大きな点ではないかと、こう思うところでございまして、第一次政権の時にはさまざまな課題について一気に全部早く進めていこうと、こういう点もに少し無理があったのではないかという反省のもとにですね、優先順位をつけながら、しっかりと国民のニーズに合わせながら政権運営を行っていきたいと、こう考えているところでございます。石井君。率直なご感想をご認識いただきましてありがとうございました。私もですね、私が見ている限り、第一次安倍内閣、そして第二次の大きな違いというのはですね、今おっしゃるようにまさにアベノミクス、まず経済対策と景気対策と、このことを力強く打ち出されたと、このことが特徴の一つだと思います。他方ですね、今おっしゃったように考え方、理念というのは変わっておりませんけれども、第一次内閣で多用されたですね、戦後レジームからの脱却と、レジームというかフランス語ですか、これ、戦後体制からの脱却ということだと思いますが、この言葉はですね、今ほとんど使われてないんだろうと思います。当然所信表明等からもその中には見られないということでございます。ここの部分はお考えは変わっていないけれども、かなり抑制的にですね、打ち出し方を変えていらっしゃるのかなというふうに思います。ただ私自身はこの、戦後レジームというかですね、戦後体制からの脱却と、まさに私は総理と同じ方向でですね、敗戦後の日本、この何か大切なものをですね、取り返す必要があると、こういう考えは私は総理と同じ方向だというふうに思っていますが、この戦後、総理の言葉で言えばレジームからの脱却ということですが、具体的にはですね、これはどんなことを意味されていて、今使っておられませんけれども、心の中にはですね、このことは未だにあるんだというふうに思いますが、いかがでしょうか。安倍内閣総理大臣。日本が敗戦を迎えてからですね、来年で70年を迎えるわけでございますが、この戦後の歩みですね、自由で民主的な国を作り、そして法を尊び、基本的人権をしっかりと守ってきた、さらには国際社会に大きな貢献をしてきた、この歩みは変えてはならないと思いますし、この歩みは私たちの誇りとするところであります。
そして一方ですね、戦後日本は7年間占領時代があったわけでございますが、この7年間の占領時代にですね、例えば憲法が作られ、あるいは教育基本法が作られたわけでございます。その中においてやはりもう時代に合わないものも仕組みもあります。それはですね、むしろ私たち自身の手によってですね、それはそれぞれ変えてはならない不満の大点ではなくて、私たち自身の問題としてしっかりと正面から向き合いながら考え、そして私たち自身の手で変えていく、新しいものは作り上げていく、それこそがですね、戦後体制からの脱却になるのではないかと、このように思っております。石井君。経済もちろんですが、そこのところもですね、まさに変わらず総理がやり遂げたいと思っているお仕事だと思うんですが、ただ戦後レジームからの脱却、先ほども申し上げましたけど、初心をはじめですね、最近使われてないですよね。なんか心境のご変化があったんでしょうか。安倍内閣総理大臣。これは私が使わなくてもですね、いろんな報道機関等は必ずその枕言葉のように使っていただいておりますので、あえて今使っていないわけでありますが、これは捨てたとかそういうことではなくて、その点においてはですね、第一次政権とは変わらないわけでございますが、まさに例えば教育基本法についても、これは占領時代に作られたものでありますが、だからこそかえってそれは指一本触れられないのではないかという認識のもとにずっとですね、例えば自民党は単独で衆参ともに過半数を取っていた時代もあるにもかかわらず、それには手を触れようとしてこなかったまででございまして、そうしたいわばマインドコントロールからですね、抜け出して必要なものはしっかりと子どもたちのために書き換えていく必要があるだろうという考え方のもとに、第一次政権下においては教育基本法、新しい教育基本法を作ったわけでございますが、今その中身につきましてもですね、教育委員会制度等々について、改革をしていく方向において法改正について今議論を進めているところでございます。いずれにいたしましても憲法もそうでありますが、私が掲げている旗を下ろしたわけではないということはこの際申し上げておきたいと思います。石崎隆君。今おっしゃられたことですね、まさに戦後体制を脱却して不満の大点と思われているもの、これも、今の時代に合わせてまた変えるべきは変えるということだと思います。第一内閣でもですね、私は実はよく見るとですね、総理は一番ご承知だと思いますが、大変な功績挙げられていると思います。教育基本法の改正、それから防衛庁から防衛省への昇格ですね、これも大変大きなことだと思います。日本国憲法の改正手続きに関するこの法律、これも成立をさせられました。大変な私は功績だと、特に国内政治や内政の部分ですね、こういったこと、いろんな困難あったと思うんですけど、実は詳細に見るとこれだけの功績は挙げられているということだと思います。でこれからがポイントになります。方向性としてはですね、総理のやりたいこと、そして私が所属する日本維新の会が目指しているものとそんなに違わないと、おおむねですね、というふうに思っておりますが、ただ私がやはり心配だなと思うところはですね、この戦後レジームというか、日本語では戦後体制ということだと思いますが、これがいつできたかといえば、一つのきっかけというかですね、大きな節目というのはやはり1951年のサンフランシスコの平和条約と、これに調印しですね、そのことによって日本が国際社会に復帰ができたと、これから戦後レジームというものが、総理の認識こういうものなのかですね、後でまたお答えいただければいいと思うんですが、ただこのサンフランシスコの平和条約に調印して国際社会に復帰をするためにですね、日本がやはり我慢しなければいけなかったもの、受け入れなければいけなかったものが当然あります。それは戦前の行為についてですね、日本が反省をいたします。戦勝国、戦争に勝った国々に恭順の意を示します。東京裁判、この結果も受け入れますと、こういったものをですね、受け入れた上で国際社会に復帰ということになったというのが、このサンフランシスコ平和条約、日本の国際復帰と、この意味ではないかなというふうに思います。ただ言葉尻を取るつもりありません。考え方は似通っていると思います。ただ戦後レジームからの脱却と、こういうことを言うとですね、戦勝国に対するです、日本は残念ながら敗戦国ですから、国内的な改革はやはりどんどんやるべきだし、ここにはですね、国内の抵抗勢力ももちろんありますが、総理も相当の馬力でやってこられたと思います。ただ同じこの枠組みをですね、国際的に広げていったときには、国際的なですね、当時の戦勝国、未だに連合国、
この方々に対する挑戦と、こういうですね、受け止め方をされてしまうのではないかという私は、心配があります。承知でやるんだということかもしれませんし、そこはこう気をつけながらやってるんだということかもしれません。その考え後ほど伺いたいと思いますが、サンフランシスコ平和条約の中で特に11条ですね、これは日本は東京裁判を受託したということになっております。今申し上げたように総理がですね、戦後レジームからのだけ、言葉は使われないけれども考え方は変わらないということでありましたので、この11条条項をどのように総理は位置づけられていらっしゃるのか。第一内閣の時にはですね、衆院の本会議においてサンフランシスコ平和条約第11条により極東国際軍事裁判所の裁判を受諾しており、国と国との関係においてこの裁判について異議を述べる立場にはないと、このように述べられておりますし、これ総理のご著書新しい国へ、古いものもこの新しい本も読ませていただきました。この中にもですね、この第11条についてジャッジメント、つまり初判決を受け入れたのであって、東京裁判そのものを受け入れたわけではないという議論もあるが、私は判決と定められた刑については受諾して、今後日本は国際的に異議申し立てはしないという意味に解釈をしている。言い換えれば、日本は講和と引き換えに服役中の国民を自国の判断で釈放できるという国際法上慣例となっている権利を放棄することによって、国際社会に復帰したのだと言って良いのではないだろうかと、このようにおっしゃっておられます。この11条、総理の中でどういう整理をされているか教えてください。安倍内閣総理大臣。まず、サンフランシスコ条約はですね、この11条もありますが、戦後秩序の基本的枠組みを提供するものでありました。この下での日本の位置づけを変えていくことは当然ありません。一部に誤解があるようでありますが、そのことは改めてこの機会にはっきりと申し上げておきたいと思います。そこで11条についてはですね、これはジャッジメント、英文ではジャッジメントになっておりまして、政府としては裁判ということになっておりますが、この裁判はを受け入れたということでありまして、それによってまさにこのサンフランシスコ平和条約が成立をし、日本は国際社会に復帰をしたのであります。その際、いわば先般と言われた方々、この東京裁判によって先般とされた方々においてはですね、これは東京裁判だけではなくて各地域において判決を受けた BC 級の方々もおられますが、その方々が服役をしているわけでございます。平和条約を結んだ段階においてですね、当時の解釈においては未来に向かって効力を失うわけでありますが、この11条によってですね、連合国の了承を得なければ釈放できないということになったわけでございまして、その後国会決議等々も受けながら連合国に働きかけを行い、それぞれ A 級そして BC 級という形で釈放されていったということでございますが、いずれにせよそうした中においてですね、日本はこの11条を受け入れ、そしてサンフランシスコ平和条約によって国際社会に復帰をしたということでございます。石井君。総理のお考えよく分かりました。とはいえですね、誤解を解きたいという発言もございました。ただ例えば総理はですね、第一内閣の時にですね、インドをご訪問されました。最近も行かれておられますけど、で東京裁判で日本無罪論を主張されたですね、パール判事のご遺族でしょうか、ご家族ご遺族にお目にかかったというふうに聞いています。こういった行動からもですね、総理の考えというのはこういうものだろうなというのは拝察をされるところですが、ただ先ほど私が示した懸念、心配ですね、やはり戦後レジームへのからの脱却、挑戦ということになるとですね、やはり戦勝国の側から、特にアメリカからとってですね、どういうふうに感じられるかというのが私は心配だということを申し上げていて、どうも最近ですね、アメリカ政府の今日の午前中から午後の質疑でもありましたけれども、アメリカ政府からのですね、いろいろ、安倍内閣あるいは内閣の構成員、身近な方々に対するいろいろな言葉というのは最近極めて批判的だというふうに思います。アメリカ側が私のような心配としてですね、受け止めていると、こういうご認識はございますか。安倍内閣総理大臣。日米関係においてはですね、まさに、この
サンフランシスコ講和条約を結ぶことによってですね、日本は独立を回復するわけでありますが、同時にですね、日米安保条約を結び、駐留軍がそのまま同盟軍として日本に駐留を続けることになったわけでございますが、その後ですね、やはりこれは極めて日本にとってはですね、ある意味、日本の権利等々が抑制される条約でありまして、より対等な条約にするために60年にこの安保条約を改定したわけでございます。そのもとにですね、現在、いわば日本が侵略された際は日米共同対処するわけでありますが、このかけがえない同盟としてですね、日本は外交安全保障政策の基本に据えているわけでございまして、現在ですね、もちろんさまざまな出来事もあるわけでございますが、日米間における同盟上の最大の懸案はですね、なんといってもこれは普天間基地の移設問題でありまして、ここが今進み始めたという中においてはですね、同盟ということにおいては揺るぎない同盟ではないかと、このように思うわけでありますが、同時にやはり同盟関係というのはお互いが気を使い合うと、日本も米国の立場をよく理解をしながら対応していくという姿勢も大切だろうと、このように思っているところでございます。石井君。そう伺った上でなおお尋ねをいたしますが、気を使うというお言葉もありました。もちろん普天間の問題、これは日米間のですね、大きな懸案でございます。私も沖縄訪問しですね、こういった現状ということも研究をしております。ただ、それでもなおですね、やっぱこれ一番大事な今日のですね、質疑の中でポイントだと思うんですが、ただ日米同盟は大事だと、そして日米同盟を深化をしていくことも大事だ。これはもう自民党中心の政権だけでなく、民主党政権も同じことを目指されていたというふうに私は思います。いろいろその結末はいろいろあるかもしれません。ただこのこととですね、やはり戦後レジームからの脱却、国際社会も含めてですね、戦後体制からの脱却を目指すというのは果たして両立をするものなのかどうかと、もう一度お伺いいたします。大変難しいことで、私自身も答えがあるわけではありません。ただやはりですね、今の段階でどのようにしていくか、この手法についてはよほど考えてやらなければいけない、まだこの時期かなと私の認識、そういうものでありますが、いかがでしょうか。安倍内閣総理大臣。69年前に日本は敗戦をしたわけでございます。そしてその敗戦の中から今日の豊かな日本を作り上げたわけでございますが、その過程においてはですね、まずはじめにですね、米国の占領時代があって、そしてその上においてサンフランシスコ講和条約によって日本は独立を回復をしたのであります。同時にですね、先ほど申し上げましたように日米同盟が成立をし、安保条約ができて、在日米軍という存在を日本は受け入れた、駐留軍から同盟軍としての駐留軍をですね、受け入れたわけでございますが、しかしその後もですね、対等なパートナーとしての関係を構築すべく努力をしてきたわけでありまして、今もその過程にいるんだろうと、このように思います。最初の安保条約というのはもう1条から5条までしかなくて、占領軍は日本にいてあげましょうと、そしてこの軍隊を使うこともできますよということであって、防衛義務は、日本に対する防衛義務はなかったわけでございますし、もちろん地域協定なんかもないという中において、努力を重ねながら今対等な関係になろうと、そして今まさに日本の力もこのアジア太平洋地域の平和と安定のために必要とされているわけでございます。米国にとっても必要とされている中においてですね、姿を変えていると、いわば戦後の段階からこの日本の立場は大きく変わっている中において、その日本の今変わりつつある立場の中の役割も担っていくことによってですね、地域をより平和と安定した地域に変えていくことができるのではないかと、私はこう考えているわけでございますが、そこで話は戻るわけでありますが、これは決してですね、いわばそこで決まった戦後体制そのもの、戦後秩序そのものに挑戦するというものではなくて、より良い世界を作っていく上においては、むしろ戦後の7年間にできた国内体制に縛られているのではですね、より良い地域、社会、そして世界を作っていく上においてはですね、むしろさまざまな課題があるのではないか、その課題に挑戦していくべきだというのが私の考え方でございます。
石井君。総理おっしゃるように、課題に挑戦すると、これも最初から申し上げてますけど、私も同じような心づもりでおります。ただやはり手法やですね、技術とかそういったものはよくよく考えないと、まだですね、先人たち先輩たちのおかげで今申し上げ総理おっしゃったようにですね、いろんな偏無的なものやですね、何かというのは改善されてきた。しかし今ですね、やはり戦後レジームからの脱却と、総理は声高におっしゃらないけれども、そういう挑戦をされていると、続けているというふうに思います。それを旧青少国、特にですね、アメリカがどう見ているかということについては、日米同盟が必要な日本ですから、よくよく考えなければいけないというふうに思います。どんな例えがいいか分かりませんけど、本当に欲しいものがありますと、あまり力がないときにですね、大声であれが欲しいというと獲物が逆に手に入らないということもあるかもしれません。力がないのにやたら刀を振り回すということもですね、逆にマイナスのことがあるかもしれないと、私自身もいろいろ悩むところでありますけど、刀を鞘に収めたままですね、なんとかこう覚悟が伝えるようにできないものかなとかですね、私もそんなところは考えながらこの仕事をさせていただいておりますが、私自身の認識ではですね、まだなかなかそこまでの力、いろんな意味でですね、日本が持っているかと。これは単に防衛力、経済力、そういうだけのものではないと思います。ソフトパワー、大きなものを含めてですね、考えていかなきゃいけなきゃいけない、まだそういう段階かなと。まだ我慢をしながらですね、匍匐前進をして、総理が目指すようなもの、私も同じ方向でありますが、これを獲得していかなければいけないと、こういう段階ではないかなというふうに考えております。次に、靖国神社の問題に移らせていただきます。昨年末に総理就任後初めてです靖国神社に参拝をされました。私自身も折に触れて靖国神社には参拝をさせていただいております。これはみんなで参拝する会と、私もメンバーでありますし、みんなで参拝したこともありますが、自分の性分でですね、みんなで参拝をするというよりは、私は一人で参拝をするということの方が非常に多いです。行けばですね、いろんな思いにとらわれるというところでありますが、改めて総理が靖国神社を参拝されると、この意義についてどうお考えか教えてください。安倍内閣総理大臣。靖国神社に参拝をした際にも申し上げたのでございますが、私は靖国神社を参拝をいたしまして、国のために戦って尊い命を犠牲にされた方々に対して尊崇の念を表し、そして御霊安かれなれとご冥福をお祈りをいたしました。これは国のリーダーとして当然のことであり、世界の共通のリーダーの姿勢ではないかと思います。また、同時に、戦争で、亡くなられて靖国神社に合祀をされていない国内、そして、国外諸外国、の人々、を慰霊する、陳霊者にも参拝をいたしまして、二度と人々が戦争の惨禍に、苦しむことのない時代を作っていくという、決意のもとに、不戦の誓いをしたところでございます。戦後我が国は自由で民主的で基本的人権や法の支配を尊ぶ国を作り、68年間ひたすら平和国家としての道を歩んできたわけでございます。またこの道、この歩みを変えることは決してないわけであります。そして私の気持ちにつきましては、安倍内閣総理大臣の談話、恒久平和への誓いとして明らかにし、この談話は英語、中国語などですね、8カ国の言葉に翻訳をして、官邸のホームページに掲載するなどしております。今後も各国に対しては謙虚に、そして礼儀正しく誠意を持って説明を続けていきたいと、このように思っております。石井君。はい、参拝の意義、よくわかります。私も同じような気持ちでですね、靖国神社参拝をしております。私事でありますけど、私を育ててくれた、祖父ですね、親が早く離婚しましたから、祖父が育ててくれましたが、この祖父は大正8年生まれで、王将で、軍隊に入りですね、中国戦線からその後ニューギニアに送られました。ニューギニア、総理もご承知だと思いますけど、当時18万人日本兵が投入をされてですね、生きて帰ってきたのは1万8000人、大体1割ぐらいということでありました。祖父はよほど大変な思いをしたんだと思います。ほとんどですね、でもずっと子供の頃から祖父に育ててもらいましたが、戦争の話をですね、
ほとんど自分からすることはありませんでした。私が大きくなってからはポツポツいろいろなものの本を読んだりですね、尋ねると答えてくれることはありました。でその祖父はですね、靖国神社の話は一度もしたことはありません。私が知っている限りで本人が靖国神社に参拝をしたということは全く記憶にありません。それでも、育ててくれた祖父を通じたですね、戦争体験、私の中に何かを祖父が植え付けてくれてですね、私も靖国神社には昔からお参りをするということであります。そしてこの靖国神社に参るというのはですね、総理も含めて私もそうですが、何も外国からですね、なんだかんだと言われる筋合いのものでは本来はないというふうに思います。基本的にそういうものではないし、心の問題でありですね、総理がそういうお気持ちで行かれるということは結構なことだと思います。ただ総理が最後におっしゃったようにですね、丁寧な説明が必要だと、丁寧に外国に説明をしていく必要があると、このこともまた必要なことであります。総理の立場からですね、そこで、今回昨年参拝をされたときにはですね、報道によると菅官房長官がこれをですね、反対をされて止めようとされたという報道がありましたが、菅官房長官、事実関係いかがでしょうか。菅内閣官房長官、そうしたことは全くありませんでした。正解。石出君。あ、そうですか。いや、私は逆にですね、非常に情熱があって勇み足にも、こういう言い方も失礼かもしれませんが、それを、パートナーである官房長官がちょっとやめた方がいいですよと、これぐらいの関係がちょうどいいのかなと思って今お尋ねをしたところなんですが、全く止めたことはないというお答えでございました。話に戻りますが、ただ参拝のスタイルですね、靖国に限らずそれぞれの気持ちの問題、いろんなものがあると思います。先ほど申し上げたみんなで参拝する会というのは国会議員になり、私もメンバーです。ただ私の性分としてはさっき申し上げたようにですね、一人で静かに参拝をするという気持ちが非常に強くて、行けば自然に頭が垂れますし、いろいろ考えるところもあると。英霊のことの葉というですね、亡くなられた兵士の皆さんの遺書と、この遺書集も私も随分何冊も買いためました。こういったものを一人で参拝をしながらですね、いろいろ考えるところがありますが、ただどちらかというとですね、繰り返しのようになりますけど、私自身は靖国に一人で参拝する会とかですね、こういうものを一人で作ろうかなという思っているような感じが私もありです。何を言わんとするかというと、いろんなスタイルがありますねと、保守政治家を標榜するものとしてですね、こういう態度もあっていいのかなというふうに思いますが、総理の姿勢は私買いますけれども、その説明、諸外国に対するですね、姿勢というものはやはり十二分にお気をつけてやっていただきたいと、これお願いを申し上げます。菅官房長官にもう一回戻りますけれども、私が止めようとしたという答えをちょっと期待してたんですが、なかったということなので、過去のですね、総理と官房長官の関係で私が記憶にあるものであると、中曽根内閣の時代にですね、イラン・イラク戦争が終わりになりますという段階で、海上自衛隊の掃海艇をペルシャ湾に派遣するかどうかと、これ大変な問題になりました。ベテランの委員長はですね、よく覚えていらっしゃるかもしれません。私は国会にもおりませんでしたが、記憶にございます。この時に当時の後藤田官房長官が辞任も辞さないと、こういう強い態度でですね、中曽根総理の突出というか、この決断を止めたと、こういうお話がございます。先ほどの質問もそうですが、安倍総理です。やりたいことがたくさんありますから、時には勇み足ということもあるかもしれません。ぜひ私には、菅官房長官にはですね、その役割を期待しているところなんですが、いかがでしょうか。菅内閣官房長官。ちなみに私も官房長官になる前は靖国に参拝しましたけれども、一人で、静かに委員と同じような形で参拝をいたしておりました。総理と官房長官の関係でありますけれども、この私ども第一次政権をですね、座から降りて、不遇の時代ありました。そうした時にも折に触れて総理とは会談をいたしておりましたので、大体考える方向というのはほぼ同じような方向であります。ただその目的を達するためのですね、その戦略というか戦法的には、そこは考え方が違うこともありますけれども、そういう中でも総理と必ず連携を取りながらですね、一つの目的に向かって進めていくという、そういう関係だというふうに思います。石出君。
よくわかりました。ありがとうございます。続いてストーリーは変わりませんけれども、公共放送、大きなテーマとして公共放送に移りたいと思います。まあ、NHK ですね。あまりお好きなテーマでないかもしれませんけど、百田さん作家のですね、NHK の経営委員をやられています。国会の同意人事にかかった上で今作家の百田さんが経営委員をやられていると。まあ、この百田さんですね、まあ、安倍総理も尊敬をされている方だと思いますし、まあ、私はそのように見ています。まさに、まあ、安倍カラーの経営委員の方かなと。まあ、なんですか、お友達委員というかですね、あまりお好きな言葉でないかもしれませんけど、世間が見ればそう見える経営委員のお一人という感じがしております。私は百田さんの作品というのは大好きですね。映画も2回見ました、永遠のゼロ。周りの方にも随分勧めましたし、著作も自分で買ってですね、何人かの方には勧めてこれを差し上げました。それぐらい作品は好きです。ただ今回のですね、経営になってから、まあ、なる前も実はいろいろツイッターとかでですね、いろんな発言されてますけど、ちょっと私は残念だなという気持ち、ちょっとでないですね、随分残念だなと、こういう気持ちがしています。まあ、これ何度も予算委員会でも質問が出ておりますけれども、東京都の知事選挙においてですね、ある候補者の応援演説で他の候補者を人間のクズとこのように述べたと言われています。総理は自分で聞いてないからコメントできないと、こういう答弁だったと思いますが、まあ、残念だなと思っていたところですね、今朝のこれは、朝日新聞のデジタル版ですが、これ読みましたら、人間のクズ言い過ぎた百田直樹氏インタビューと、こういう記事が出ていました。この中にですね、今申し上げました、都知事選に立候補した方の応援演説で他の候補を人間のクズみたいなものと発言をしたと。それについては言葉の表現としての反省はある、言い過ぎだったなと釈明をしたと。まあ、釈明してもらって私は良かったなという気持ちですが、まあ、総理は先日のですね、この予算委員会、委員の質問に対してです、まあ、同種の質問ですが、総理どう思いますかということについて、私は気にしませんと。ある有刊紙はですね、毎日私を人間のクズ扱いしていると、でも私は気にしませんよと、こういう答弁されました。私も聞いてました。やっぱ総理はさすがだなと思いましたよ。私だったらやっぱりクズと言われたらですね、なかなか我慢できないですよ。麻生財務大臣だったらどうですか。ニコニコしてられないですよ。私はとてもニコニコしてられないし、ここにいらっしゃるインドの皆さんもですね、クズクズと言われてニコニコできるほど立派だ、こっちは悪いですね。ただそれだけ、まあ、腹がある人がいるかというと、なかなか普通の人ではそうはいかない。まあ、総理はすごいなと思って聞いておりました。そこで、まあ、百田さんの話また後ほどもですね、申し上げようと思いますけど、先ほど午前中だったかな、同種の質問が他党の委員から出ていたと思いますが、今度は NHK の会長さんにお尋ねをいたします。NHK がケネディ駐日大使にインタビュー取材を申し入れたところ、この百田氏の発言と茂木会長ご自身の発言を理由にですね、アメリカ大使館側から難色を示されていたと、この報道がありました。で、これにはですね、まあ、すでにご答弁されていると思いますが、私がお尋ねしますので答えていただきたいことが一つで、合わせてこれもですね、これは民主党の大串議員の発言にありました。私も大使館にきちんと確認を私の事務所を通じてしました。コメントをアメリカ政府が出しています。これらの発言は極めて馬鹿げている。責任ある立場にある人については地域の緊張感を高めるようなコメントは慎むべきである。これはアメリカ政府自身がこういうふうに言っていると。これは大串議員の、まあ、こちらでの発言でありますが、合わせて NHK 会長どう思っていますか。実は茂木日本放送協会会長、経営委員のご発言につきましては、私は NHK の会長ですから、お答えする立場にないというふうに考えておりますし、そういうふうにご返事をしてきております。さらに、ケネディ大使のインタビューにつきましてはですね、これにつきましては今朝ほどもご説明しましたけれども、取材と政策に関わることにつきましては全般的に、コメントすることは控えさせていただいております。はい、
はい、石崎隆君、はい、まあ、他の委員に対するのと同じ味も素っ気もないですね、あのご答弁にならないような答えでありました。残念だなというふうに思いますけど、次にですね、菅官房長官にまたお尋ねをいたします。まあ、いろいろやってくれるなと思っているんですけど、今日の報道、昨日からですね、江藤誠一首相補佐官、彼のですね、言動について、動画サイトの YouTube に投稿した国政報告で、昨年12月の安倍総理の先ほど申し上げた靖国参拝後に失望の声明を発表したアメリカについて、むしろ我々が失望だと、まあ、こういう批判をしていたと伝えられております。手元のですね、読売新聞4面のコピーにも同じ記事が出ています。で、まあ、想像するにですね、お付き合いがある方でありませんけど、江藤補佐官多分ですね、自分の気持ちに非常に純粋で正直な方なのかなというふうには、あの江藤さんのことはそう想像いたしますけれども、やはり首相補佐官という方がですね、こういう発言をするというのは大変な問題を起こすということだと思います。まあ、そこでまた官房長官の出番なんですけどね、やっぱ報道を見ていると、菅官房長官が素早く政府見解ではないと否定して、まあ、収まったかどうか分かりません。まあ、そういう行動をされたしですね、江藤さん自身にもご連絡をして抑えろと、こういう発言をしですね、江藤さんがそれを受け入れた矢の報道がされておりますが、事実ですか。菅内閣官房長官。あの、事実はその通りであります。ただ、あの、付け加えさせていただきますと、先ほど総理から靖国参拝についてのですね、ここでの発言がありましたけれども、まさに総理自身がですね、参拝については謙虚に礼儀正しく誠意を持ってですね、諸外閣に対して粘り強く理解を求めて説明をしていくという、そういう姿勢であったものでありますから、まあ、総理の姿勢と違っていたということで、私が補佐官にですね、まあ、信用を正したって今言われた通りのことであります。石崎隆君。はい、これ、あの、まあ、報道によるとですね、この江藤補佐官、昨年11月に訪米をして、ラッセル国務次官補らに、首相はいずれ参拝をする、ぜひ理解をお願いしたいと申し入れたが、という経緯を紹介、まあ、慎重にやってくださいというのが全体的な空気だったと振り返った。このですね、まあ、記事にあるんですけど、空気というのは非常に日本人的な感覚で、総理もお読みになったことあるかもしれないですが、山本七平の空気の研究とかですね、戦艦大和が出てくるときに空気が支配してたと、まあ、極めてこれ日本人的な表現なんですけど、こういったことも含めてですね、発言の内容を確認をしたいので、ぜひですね、江藤補佐官、この委員会に呼んでいただきたいと思います。お願いいたします。五国理事会で協議をさせていただきます。石崎隆君。あの、協議をしてぜひ呼んでいただきたいと思います。真意も確認をさせていただきたいと思っています。また百田さんに戻ります。百田さんの、まあ、ツイッターも含めてのですね、発言の中に、まあ、東京大空襲で日本も大虐殺されたと、まあ、こういうことをおっしゃっています。で、事実としてですね、確かに、我が国も空爆、そして原爆、こういったもので多くの非戦闘員、市民の方がお亡くなりになっています。支那事変以降の戦没者数は310万人、でこのうちの80万人が民間人の犠牲者というふうに言われています。東京大空襲の犠牲者は10万人。私の祖母、さっき祖父の話をしました。祖母は大正11年生まれ、東京の深川で生まれて育ってです、ね、東京大空襲で焼け出されて群馬県の伊勢崎に引っ越して、で向こうで祖父と結婚しました。まあ、この祖母に私もまた育ててもらったということですが、子供の頃にですね、まあ、同級生とか同窓会という話をしましたら、私にはそういうものはいないと、誰もいないと、町内全滅で彼女の家族しか生き残らなかったと、こういう話を、まあ、されまして、このことをよく覚えています。で、このですね、日本の本土に対する、まあ、海外でもそうですが、非戦闘員の、まあ、殺戮と、これについてはいわゆる戦時国際法、ジュネーブの条約ですとか、ハーグの陸戦条約と、こういったものでですね、非戦闘員に対する攻撃、これは禁止をされていて、非戦闘員は保護対象であると。で、これを行うということはまさに戦争犯罪であると、こういう理解でよろしいでしょうか。
総理。菅内閣官房長官。まあ、東京大空襲に関する政府の見解でありますけれども、まあ、8万人ともいわれる多くの犠牲者をもたらしたものであります。このように多くの人命を奪った東京大空襲は人道主義に合致しないものだったというふうに考えている。これが政府の見解です。石崎隆君。政府の考え方分かりました。あと、まあこれですね、まあ、事実としてこれだけの犠牲者が出たと、非戦闘員ですね、こういうことが行われたということですが、こういったものも我慢してですね、サンフランシスコの平和条約、これを結んで国際復帰をしたのが日本です。やはりそこの重みというのは、まあ、十分ご承知だと思いますが、そこをよくよく心得た上でこの次の手を考えていくということをやはりしないといけないなと思っています。百田さんもですね、公人です。ただの作家ではなくてですね、 NHK の経営委員と、やはりこれ特に政治家、外交というのはそういうものだと思いますけど、ああすっきりしたなあということでは済まないと、それなりの地位にある人が言えばですね、このことはぜひお友達としてもですね、百田委員会に委員に機会があればお伝えいただきたいと思います。次に NHK、 時間限られてきましたので手早く質問いたしますけど、NHK のですね、そしたらもう百田さんのこれぐらいにしておきましょう。残念だという話もしましたし、まあ、反省をされているようですので、次にですね、NHK の経営委員長にお尋ねをいたします。そもそも今のですね、もみ会長、どういう経緯で会長になられたのか教えてください。新しい会長には誰かがもみさんがふさわしいねというふうに言い始めてですね、会長候補にいつの間にかなったのか、そもそも NHK の会長というのはどうやって決まるんですか。もみさん、どういう経緯で会長になられたか教えてください。日本放送協会経営委員会委員長、浜田健一郎君。早く、時間がもったいないですよ。経営委員会にとって会長選には重大な職責の一つでありますので、約半年前に指名部会を立ち上げました。続いて、その手続きを進めるための内規を定めました。内規にのっとりまして、各委員から推薦をいただき、指名部会で、何度かの検討を踏まえ、結果としてもみ現会長を選任いたしました。石崎隆君。ということで選任されたもみ会長ですが、私ですね、もみ会長が力を入れたいとおっしゃっていた、外国向けの国際放送ですね、日本の領土問題ですとか日本の立場、これを外国にもですね、知ってもらうと、これに力を入れるのは私もぜひお願いをしたいというところですが、残念ながらこのことを述べられたですね、同じ記者会見の中で、もみ会長ですね、まあ、外国に大変誤解というかですね、反発を招くような発言をされました。期せずしてですね、この記者会見というのが国際放送頑張りますと言いながらですね、逆の国際放送になっちゃったと思うんですけど、どうですか。日本放送協会会長、もみ会長、もみ君。先ほど山田委員からもその点のご指摘がございましたけれども、やはり今この世の中で国際放送というものが非常に重要だと認識いたしております。そういう意味におきましてですね、ますます国際放送につきましても日本のものの考え方、はっきり決まっているものはそのように我々は国際放送を通じてお伝えしたいと思いますし、まあ、それ以外のことについては日本の世論についてもいろいろ加味しながらですね、一緒にいろんな意見があるということを報告をしていくつもりでございます。いずれにしましても国際放送については文化面も含めましていろいろ力を入れていく所存でございます。よろしくお願いします。石崎隆君。次にですね、サムラゴーチさん、
ですね、あの聴力を失った現代のベートーベンともてはやされましたけれども、まあ、違う方がですね、曲を作ってたと、この方の話です。これ昨年3月に NHK で放送された NHK スペシャル魂の旋律音を失った作曲家と、まあ、これですごくですね、まあ、一般にも知られるようになったということなんですけど、まあ、制作者がですね、この、まあ、嘘を知っていたんではないかとこういう、まあ、報道がされているということがあります。まあ、これ事実かどうか私分かりませんけれども、このですね、あとは番組を作ったディレクターはですね、外部のフリーランスの方でいわゆる契約のディレクターだったということは事前に NHK に伺って承知をしております。契約ディレクターと、まあ、生え抜きのですね、ディレクターの方々の比率はどれくらいなのか、合わせてフリーランス、まあ、この契約ディレクターこれ外部の方を雇ってやるというのはですね、やはり番組が安くできるとこういうことがあるのかなと思いますが、こういった体制がですね、この嘘の美談とこれを作ることにつながったのではないかと思いますが、いかがですか。端的に答えてください。日本放送協会会長茂木克夫君。お答えいたします。佐村コーチ問題のですね、この番組のディレクターは契約ディレクターでございます。契約、今もうご指摘の通りでございますが、はい、契約の形態や期間もいろいろありましてですね、なかなか人数についてですね、申し上げることは難しいんですが、それでも契約ディレクターでもですね、ここの番組の内容や演出によって、まあ、1年であったり数ヶ月あったりもしますが、それでも職員と同じ社内の、NHK の中のプロセスを踏んで制作をいたします。比率というふうに聞かれましたが、ちょっと人数が分かりませんけど、プロパーは大体2500名前後です。はい、石関隆君。そのままいてくれていいですよ。もう一問質問しますか。 NHK スペシャルの1回の制作予算というのはどれぐらいですか。まあ、聞くところによると3000万から4000万ぐらいではないかというのがマスコミの中で言われています。民放のドキュメンタリーだと大体1500万ぐらいというのを聞いておりますが、いかがですか。教えてください。日本放送協会会長茂木克夫君。まあ、大体、NHK スペシャルやクローズアップ現代は番組1本あたりの制作費の目安は80万から3800万円ぐらいでございます。はい、石関隆君。あの国民の皆さん、今のあれもそうですけど、なかなかですね、 NHK の仕組み、皆さんが受信料を払っていながらどういう仕組みかよくわからないという方が多いんだと思います。ここに示したのが NHK の仕組みです。なかなかわかりづらいと。もう一つお願いします。今のですね、制作費、それから会長の給料、NHK の職員の皆さんの給料、これ受信料の負担でできています。じゃあ受信料どういうものか、その性質はここに書いてある通り、受信料という名の特殊な負担金と返すべきだと。一種の国民的な負担として受信料を捉えている。これが、まあ、公式なですね、受信料の捉え方です。で、払わないとどうなるかと、ここに書いて、次お願いします。受信料をめぐる争いというのもたくさんありますが、ここに書いてあるとおり、これだけの争いがあって NHK は裁判で全部勝ってます。どんなことを言っても受信機を持っていればですね、受信料を取られると、こういう仕組み、国民の皆さんの負担で NHK が成り立っている。だからこそ会長もですね、発言、それから放送の内容、こういったものには国民の皆さんが監視をしながらですね、十分気をつけてもらわなければ困るということ。最後にもう一つ、ですね、総理、全然違う話になってしまうようですが、最後すいません、すぐ終わります。安倍総理の皇室典範の改正についてのご意見、最後にぜひ受けたまりたいと思います。総理は女系天皇には反対、時間が参りましたから議論をまとめてください。すいません、すぐ終わります。皇位継承を前提としない女性宮家内親王家の創設、こういった考え方についてはどのようにお考えか教えてください。安倍内閣総理大臣。安定的な皇位の継承を維持することは国家の基本に関わる極めて重要な問題であります。この問題については慎重かつ丁寧に対応する必要があると認識をしており、男系継承が古来例外なく維持されてきたことの重みなどを踏まえつつ、今後安定的な皇位継承の維持や将来の
天皇陛下をどのようにお支えしていくかについて考えてまいりたいと思います。はい、時間がまいりました。はい、私も皇室の拝心から願っております。ありがとうございました。これに